さあ、ということで BOS のね、多分ナイトでしょう。ナイトの死体の隣から始めていきたいと思います。で、今回はこのベルチバードに乗ってプリドゥエンへ向かっていくと。そしてその中でなんか一悶着を起こしてプリドゥエンを沈めるっていう感じですね。じゃあ早速乗っていきたいと思います。これは以前ね、乗ったことあるから大丈夫か飛べる？わあ、すごい。そうだね。大丈夫。説明書は最初から最後まで読んだ。説明書？すごい不安なんだけど説明書って。回ってる。回転してるぞ。大丈夫か、ちゃんと飛べるか。おお。ほらな、これくらい楽勝だ。本当に？神様、助かった。で、これでね、プリドゥエンへ向かっていって、で、どうやら、この、予定だと、よし、最後の作戦会議だ。いいよ。BOS との複雑な過去を考えると、奴らはあなたを見つけた瞬間に攻撃してくる。だから、隠密行動をしてもらう。役に立つかわからないけど、かけるスボイを渡しておく。成功の可能性はあなた次第だ。うまくいったら俺は必死に走って爆弾を仕掛け、どうにかして生きて脱出する。激しい銃撃戦になる。うまくいったらランダム屋がベルチバードをすぐ離陸できるようにしておく。俺の仕事はトムの見張りと野次馬たちを近づけさせない。なるほどね、はいはい。てかだったらさ、 BOS の服を盗むとかなんかそういうことをすればよかったんじゃない？結構揺れるなで、多分ステルスボーイをもらっ、いいか、やろうとしてるよ。登場してみたいなら喜んで変わるぞ。いやいや、よくやってるよとも。ただもう少しだけ安定させてくれ。そうそう、あの船とかも気になるんだよね。これも絶対なんかあるでしょ。ただの船ってことはないよね。なんか乗ってるもん、ロボがロボが乗ってるし、ロボがいっぱい乗ってんな。クレイモはベイツリーへの着陸を許可する。甲板士官が警察署での出来事について報告を求めている。敵勢力を殲滅した。シミタールの状態は？シミタール、シミタールは攻撃を受けた。数時間以内に修理が完了するはず。機体を確認したクレイモは、ドッキングポートが開いていないぞ。技術的な問題が起きた。なんとかポートに。今何とかする。結構バレそうなんだけど。どのボタンだ？アイアンメーデンがモードへの。来るか。クレイモ、大丈夫か。おう、大丈夫か。つうかプリドゥエンどこだ。見えないぞ、プリドゥエンが。あれ、あー、あそこか。すげえ離れたな。で、プリドゥエンなんだイージーシティダウンズってなんか見つけたけど、で、これで、おお、揺れるな。ほんと揺れるな。で、これでプリドゥエンに乗り込んで、私は、襲ってくる BOS どもを殲滅しながら、水素タンクかなんかに爆弾を仕掛けると。で、その際に隠密がいいんじゃないかっつうことで、ステルスボーイを渡されたっぽいんですが、おお、うまいな。ここだけ妙にうまくないか。うまく旋回できましたね。で、これでうまくドッキングできたみたいですね。で、私はあまり長いはするな。もし誰かがここに来たら、ごまかせるかどうかわからない。幸運を祈る。これってさ、どうなんだろう。もうこいつ倒しちゃった方がいいのかな。倒しちゃおうか。多分ないと。今この時点で倒しておいた方が楽でしょ。楽だと思います。それとも別に攻撃しなくてよかったのかなちょっとよくわかんないけど、よし、 OK。 だって見つけたら襲ってくるっていう話だったもんね。なので、よし、 OK。 で、適宜弾をもらっていきつつ進んでいきましょう。
で、こちらの奥の方に水素タンクみたいなのがあるっぽいという話。あ、これはなんだ？あ、ガトリングレーザーね。前回拾って一応家には置いてきたんですけども。うん。なんか機械があったら使いたいですね。フュージョンコアが2つもある。ガトリングレーザー。おお、なんだなんだ。おお、そんな、そんなスケスケで来るか。まあ、あの、足がない女の人ですよね。いや、まあ、せめてさ、アーマーつけて来いよ。残念だったな。残念だったな。俺にそんなスケスケアーマーで勝てると思うなよ。で、とりあえずご飯食べようか。うん。ご飯をちょっと食べようかな。じゃあ、まあ、進んでいきますか。ガトリングレーザー、普通に強えな、これ。まあ自分が使って強いって体感してるわけじゃなくて、敵がこう使ってるのがすごい強いっていう、そういう意味なんですけども、倒しました。で、結構ね、ここら辺の敵は倒した感じかな。うん。なので、まあここら辺のものをこうポロポロと拾っていきながら進んでいきましょう。フュージョンコアが結構手に入るな。ってことは、これもしかしたらガトリングレーザーはフュージョンコアを使って運用していく武器なのかもしれないですね。うん、タキシード。ああ。まあ、ここら辺のものは別に盗まなくていいんですけど。あ、ガスキャニスターとかいっぱいあるな。でも、まあいいや。あ、でも、そうか。敵対してるからもう盗む判定になっちゃってるのか。で、これは上へ行くのか。上の、こっち側。で、階段を登っていくと。うん。いろいろお世話になったけどね。もうやらねばならん。おお、急に目の前にいたな。これもうガトリングレーザーの人いないでほしいな。よし、 OK。 まだ死んでない、まだ死んでない、全然 OK じゃない。よし、 OK。 これでやっと OK ですね。うん、普通に見つかんないように移動した方が良かったかもしれないね、これは。普通に考えてマジかよっていう。結構痛いぞこれ。で、とりあえずスティームパックも打っておいて。あー、ガトリングレーザーの人普通にいるね。レベル上がってありがたいけど、今それどころじゃないわ。よし、当たった。うん、まだ死んでないのか。当たっただけが。あー、キャプテン？ナイトキャプテンか。ナイトキャプテンがパワーアーマーを着てないのがなんか微妙な感じだけど、普通着てるもんなんじゃないのかな。そう、 BOS ナイトのこれめっちゃ強いわ。なんかいろいろ着てる。倒す。よし、キャプテンを倒した。で、こいつも打ち込みまくって殺したいけども、ちょっと待って、一回これ回復しとこう。で、こっちから出てきてる野じ馬的なやつを、サージェントがちょっと強いんじゃないか。ちょ、リロードして、まだ死んでないか。よし、 OK、 ターゲットダウン。相当ダメージがかさむねで、よし、 OKOKOK、 いいぞいいぞ。で、まだいるか。まだいるっぽいので、ヒレ肉を食べて。よし、OK。よしよしよし。いいぞいいぞ。で、この奥にもまだちょっといるっぽいな。まだちょっとじゃないな。相当いるぞ。スクライブイニシエイト。はぁ、あ。なかなか骨太ですね、プリズエンの中は。一回回復しよう。回復すると炎が、この炎のエフェクトが結構うざい。この燃えてるとね、エイムがなかなかうまくいかないっていう。よし、 OK。 まだいるか。まだ奥にいるな。レーザー当たるとすげえ燃えるから、有効射程なのかどうかわかんないけど、うん、まあとりあえず倒したね。よしよしよし、OK。じゃ
じゃあちょっと武器っていうか、あの装備を回収して回りたいと思います。うん、ということでスクライブがあそこにいますね。スクライブは弱いな、とてつもなく弱いぞ。よし、これで大体制圧、いやまだ上がいっぱいいるな。うん、とりあえずねアイテムはある程度こう取ったんですけど、そうか、みんなパワーアーマーを着て出動してきたわけだね。いやもう申し訳ないね、パワーアーマーも1台もらっちゃって、なんかすごいあの期待の新人みたいな感じだった。ちょっと待って、お前何持ってんのそれ、やめてよ、怖い怖い怖い、うおちょっとちょっと待って、一回セーブしよう。これはやばい、これは相当やばいでしょ。うん、いやでもここまで来たらまあステルス使わなくてももうゴリゴリで倒していけるんじゃないでしょうか。プロクター T が、うん、この武器庫の人だね確か。しまって見えない、痛いなプロクター T ガンのその武器やばすぎでしょ。しまって、弾切れとかにならないのあなたは。あ、弱い弱い弱い、よかった、とてつもなく弱くてありがたかったです。よし、じゃあこの際なのでいろいろ持っていきましょう。フュージョンコア、ミサイル、ランチャーはいらないな。エキサイトガトリングレーザー、何それ、ちょっと待って、エキサイトガトリングレーザー何なんだろう。エキサイト、とりあえず持っていくか。うん、あ、ちょっと待って、ティーガンのさ、ティーガンのアーマーも持っていこう、申し訳ねえ。でこの X1 のヘルメットも盗みます。ミニニュークも取るし、ミサイルも持っていく。いやもう盗品とかね、もう本当あんまり好きじゃないんですけど、まあ、もうしょうがないよね、こうなってしまったらもはや持っていくほかない。ガウスライフルももらっていこうで弾もいっぱいあるね。よし、オッケー、ありがたいありがたい。でここら辺の銃弾もいっぱいもらっていって、うん、いいじゃんいいじゃんよくはないけど、何もよくはないけど、でもこれ一回盗むとあれでしょうね、あの盗む判定っていうか、あれ、あの判定がなくなると思うので、盗品判定はなくなると思うので、うん、いいんじゃないかな。いっぱい持ってって、火炎瓶も持っていくか、ここら辺も持ってって、ああミニニュークもね、でここら辺も持っていって、ハードスナイパーライフルはいらないな。よし、こんなもんかな。いや申し訳ねえ、もう一回セーブしよう。ちょっと待って、攻撃されてる、っていうかタローマルが、パラディン、あのパラディンやばいな、やばい系だなちょっと待って、本当に一回セーブしよう。ということで一応制圧は終わったかな。このラットモールとか逃がしてあげたい気もするけど、ここそろそろ落ちるから、まあでも逃がしても害獣が増えるだけかだったらいいですね。で上の方にこう登っていって、多分水素タンクに一番近いところまで行けば、これか、これが水素タンクですね多分。あ違うか、どれだろう。でこの奥の方になんか、あーなるほどね、こういう機械があるから、そこにガスバルブ、ガスバルブにこうやってね爆弾をつけていくと。あと一つ、なんかさ取りそびれたものとかないのかな、大丈夫かな。よし、 OK、 ここから脱出しようということなので脱出しましょう。うん、いやーすごいいいアーマー着てんのかなと思ったけど、そんなことも全くなく、お前起きろよ。まあいいか、寝かしといてやるか、まあ、しょうがないね。もう疲れちゃったもん、多分ね、みんなね。うん。ぬかコーラも別にそんな、今必要ないし。よし。じゃあこんなもんかな。で、下の方に降りていって、じゃあ脱出しましょう。脱出寸前までちょっと移動したいと思います。おー、ちょっと、出てきた瞬間に、
危なやっとなんとかなったわ。ちょっと待って、レベルアップをして一回セーブを挟みましょう。これやばすぎでしょ。じゃあこれあげよう。承認で、こっちもあげられたか。これはじゃあ次回あげましょうね。アーマーモジュールがいいの使えると。ちょっと待って、これやばいな。これえぐい、えぐいでしょ。これ相当えぐかったぞなんとかこのうまく回避できるまでがすごいえぐかったんだけど。ちょっと待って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 、これ逃げた方がいいか。逃げた方がいいっぽいな。これ戦ってちゃ無理だな戦ってちゃ無理っていうか、ちょっとガトリングレーザー使ってみるか。やっぱり強いですね、スペクターは。もうあっという間に制圧できましたすごい。ということで、よし、こいつの服ももらっていこうかな。フュージョンコア、うん、レーザーライフル、レーザーライフルじゃなかったでしょ今のどう見てもガトリングレーザー使ってたでしょ。フュージョンコアをもらって、うん、でもなんか特別な何かがあるっていう感じではないな。ロケランでしょこれ、ミサイルランチャーか。こいつも植物でんぷんとかということで、無事倒せましたね。ということで、脱出しましょう。よし。で、こいつに乗って、あとはこれを爆破すればいいだけかな。よし。出発、出してくれ。タロー丸も乗って。よし、乗ったね。おお、めっちゃ撃ってくる。やめてくれ、やめてくれ。どうでもいいから早く出せ。地上に敵がいるのはわかるけど、早くしてくれ。もっともっともっと飛ばすんだ上へ。めっちゃ撃たれてるぞ。ちょ、パラディンがまたいる。やばいやばいやばい。早く脱出して早く脱出やめろやめろ。やばい、超超痛いんだけど。ああ、まだ生きてるよまだ結構無事な部類だけど。急いで急いで、早く離れろ。で、安全な距離まで離れた時に、爆破させればいい感じですかね。よし、じゃあ爆発させよう。いけ。おお、ザ・ニュークリアオプション成功ですね。ノードハーゲンビーチ今見つけてる場合じゃないでしょ。確かに一杯飲みたいね、こんなうまくやれれば。ちょっと待って、おーおー、すごい。これで BOS のみんな死んだかな。死んだことを祈りたいな。ああ、あれ、太郎丸は、なんか太郎丸消えたぞまあいいか。さあ、でこれは警察署まで戻るんでしょうかね。遅くない？あ、なんだなんだ。あ、ここに着陸すんの？うん。まあ、別に、なんだこれ。え？ああ、俺だけ降ろされんの？みんな降りてくれって言ってたのに、俺だけ降ろされた。何これ？海に沈めんのかな？これ持っといて損ないんじゃないのかな？ベルチバード。うん。ちょ、タロー丸どこに？なんでそんなとこにいんだ。何するつもりだろう。やっぱ水の中沈めんのかな。ん、うん、よくわからんな何をしたいのかよくわからんけど。あー、一応持って帰るつもりではあるのかな。いや、だったら乗せてってくれよ。マジかよ。さ、ということで戻ってきましたね。うん、早いな。俺より早く帰ってきたのか。ってことはやっぱ乗って帰ってきたっていう、そういう。よし、じゃあデズデモーナに話しましょう。うん。レッドグレアを呼べば
さらに善良な人々の命を失うかと思ってた。うん、仲間の。いやまあそれはいいんだけど、おおなんだ。自分自身無事に守ってくれてありがとう。うん。死にかけた。レッドクレアはひどいな。こっちが殺されそうだった。どんな選択肢があった？逃げて隠れる？それをやったら Z-114 の計画は棚上げにしなければならなかった。それに二度とチャンスはなかったはず。だけど私たちはまだ危機を脱してはいない。まあそうだね。私たちを見つけたとしたら、そのすぐ後ろに SRB もいると考えていいと思う。もう時間がない。次の段階はインスティチュートの攻撃よ。うん。まあ準備はできてますよ。準備はできている。やろう。インスティチュートの内部に戻り、転送装置を確保する。うん。確保した瞬間、インスティチュートと SRB が動き出すでしょう。だから急いで私たちをテレポートさせて。あ、一緒に入ってくるのか。ほんほん。人造人間の反逆者と合流して、一緒に戦いながら核融合炉まで進んでいく。なるほど。で、どうするんだ？人造人間の救出は？人造人間の救出は？それはあなたの仕事ではない。あ、なるほどね。転送装置を制御して人造人間をノンストップで送り出す仕事を担当する人々が別にいるから、作戦の面倒な部分の実行には最高の人材が必要なの。つまりあなたってこと。待ってる。オッケー。ということで、おー、ディーコン、お前パクってきてんじゃんそれウケるな、マジかよ。おお、めっちゃウケるな面白すぎでしょ。で、多分これだね、ニュークリアオプション。これでインスティチュートを破壊しつつ、あれか、あの人造人間を脱出させるっていう感じでしょうね。うん。じゃあ次回はこのニュークリアオプションやっていきたいと思います。これが多分最後の話になってくるんじゃないでしょうかねと思うんですけども。ということで、今回はここら辺で終わりにしておきたいと思います。それじゃ、またな。インスティチュートに行って